バトル漫画の光エフェクト。集中線ブラシの使い方講座の巻。皆さんこんにちは。ゆきのこです。助手のゆきんしです。今回はバトル漫画でよくある光の表現を、この集中線ブラシを使って書く方法をご紹介します。集中線ブラシはこんな感じで、なぞったところに集中線を書いてくれるツールで、このように放射線定規と、放射曲線定規にスナップできます。便利そう。これはどんな時に使うの？この前は使わないで書いたけど、爆発とかを書くときに便利だよ。集中線にこんな感じで煙を足したり、透明色の集中線ブラシで消すと、いい感じに爆発っぽく書けるのです。そんな便利機能あるなら最初からいやー毎回全部解説してると動画の趣旨がブレちゃうから。というわけで、このツールでバトル漫画のエフェクトを書いていくんだけど、説明の都合で今回はちょっと8頭身になるね。気もでかくなったやー皆さんこんにちは、ゆきのこですぞ。今日はこの姿で、こちらの、はーってなってる絵を描いていきますぞ。マジかよ。それじゃあまずこのかっこいい僕が、エネルギー弾を出してるとこを描いていきます。そうですか。まずベクターレイヤーに正方形と補助線を引いて、中心がわかるように円を描きます。手の近くに移動して、中心に放射線定規を設置します。背景とかなら補助線を残しておいた方が良い時もあるんだけど、今回は消しちゃいます。白で塗りつぶすとこうなるんだけど、指の奥にエネルギー弾があるようにしたいので、弾のレイヤーフォルダーにマスクを作って、指の部分を見えなくします。これは銃とかの小物を手に持たせるときにも使う技だね。今回は白のレイヤーを半透明のトーンにすることにしました。次はエネルギー弾の攻防を放射線定規に従ってペンで描いていきます。あれ？集中線ブラシは使わないの？集中線ブラシは細かい作業は苦手だから、こういうのはペンで描いた方が早いのだ。ホワイトも書き足してこんな感じになりました。次はもっと大きな攻防を描きたいんだけど、放射線定規にそのまま従って書くと、こんな感じに攻防が太くなりすぎるので、大きな攻防は少し別の方法で描いていきます。新しくベクターレイヤーを作って、境界効果の縁をオンにして、縁の色を黒にします。中心から白の直線ツールで攻防を描きます。弾の中はマスクしておきます。次に、線修正ツールの制御点を線幅修正に設定して、攻防の直線の端の点を線幅修正で太くします。これは微調整も楽にできてすごいね。他の攻防も書き足して、中心の方は細く、外側は太くします。これはカースに沿ったビームとか、銃撃の弾道を書くのにも便利そうだね。攻防の形が決まったらラスタライズして、色域選択で白を選択して、線と切り離してトーン化します。これで攻防は完成だね。次は体に影のグラデトーンを貼ります。グラデの形状を楕円にすると中心が暗くなってしまうので、グラデの設定のこちらの黒と透明色の位置を入れ替えると中心を明るくすることができます。入れ替えるだけならここの反転を押した方が早いんだけど、このスライダーで微調整できることを覚えておいてください。定山に設定したトーンフォルダに白のベタ塗りレイヤーをクリッピングしたら、いよいよ集中線ブラシの出番です。体に光が当たるところを選択して、白のベタ塗りレイヤーに集中線ブラシで描くとこうなります。一瞬で光が当たってる感じに描けたよ。これで準備は整いました。さあここからはガンガン進めていくよ。こんな感じで筋肉の節目ごとに選択して、集中線ブラシで光を当てていきます。スイスイ光が描けていく。実際めちゃくちゃ早く描けて気持ちいいですぞ。どこに光が当たるかだけ注意すれば、あとはペンでちょいっと描くだけだから、手が疲れないのも良いところだよ。次は体に落ちる影を描いていくよ。直接影が落ちるくらいところはベタで描いて、ちょっと明るい影には、
集中線ブラシで影を描いていきます。影描くのにも使えるのかよ。それに影に集中線あると一気にバトル漫画感出てきたよ。そうでしょうそうでしょう。あとこの影の集中線はベクターレイヤーに描いたから、後から線幅修正で太くしたりもできるよ。もうなんでもありじゃんかよ。最後に背景にグラデーションを入れて、普通の集中線を入れたら、完成です。以上、バトル漫画の光エフェクト、集中線ブラシの使い方講座でした。集中線ブラシは他にもいろんな使い方があるので、自分に合う使い道を探してみてください。ちょっと待って、この集中線ブラシの作り方まだ説明してないよ。そうだった、ごめん。集中線ブラシは、サブツールウィンドウの左上のメニューの、カスタムサブツールの作成をクリックして、適当に名前をつけて、出力処理を集中線にして、入力処理をブラシにすると作成できます。結構めんどくさそう。そう言うと思ったから今回使ったブラシは後で概要欄で配布しておきます。やったー、これで楽に楽しくバトル漫画が描けそうだよー。集中線ブラシは結構癖が強くて、設定をしょっちゅう変えたり、ペンで直したりする必要はあるから、その点はお忘れなく。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。